新たなスタートを切りたい方はこの日から。新たなスタートを切りたい方にとって大切なことは自分自身を見つめ直すこと。その自分自身を見つめ直すときに最適な期間があります。それがお彼岸。3月17日から23日までの7日間がお彼岸。当然お墓参りに行き先祖供養を行うことは大切ですが、もう一つ大切なことがあります。それは仏教に触れること。仏教に触れることで私たちの在り方を今一度見直す。本当にこのままで良いのか、お金に翻弄されていないか、成功するために誰かに犠牲を与えていないか、今の自分は幸せなのか、こんなことを振り返る時です。では仏教に触れるとはどんなことなのか。実はお釈迦様が修行を行った時に気づいた行いを6つにまとめた分かりやすい仏教の教えがあります。それが六波羅蜜。この六波羅蜜を聞きながら今の自分はどうなのかしっかりと見つめ直しましょう。1つ目、伏せ。見返りを求めず他人のために惜しみなく善行を尽くすこと。2つ目、自戒。戒律を守り身を慎み他人に迷惑をかけないこと。3つ目、ニンニク。身に起こる災いを受け入れ耐え忍ぶこと。4つ目、精進。誠心誠意努力を続けること。5つ目、善情。常に豊かな心を持ち動揺しないこと。6つ目、知恵。怒りや愚痴むさぼりにとらわれず物事の真理を正しく見極めること。さあ皆さんはいかがでしょうか。この動画を保存しお彼岸の7日間じっくり自分を振り返ってみましょう。